暑いので本当に水分補給だけしっかりとってください。はい、私イロハス3本アクエリアス2本目でーす。入れないように。本当に気をつけてくださいね。よろしくお願いしますよ。はい、本当に。さあということで、はい、もう早速レジェンドを呼び込んで、どうしましょう、トーク時間をしっかりと、はい、たっぷりと取りたいなと思います。大事でございます。どうしましょう、お三方スタンバイの方はよろしいでしょうか。はい、さあそれでは一人ずつレジェンドをご紹介させていただきますので、皆さん大きな拍手で盛り上げていただきたいと思います。はい、さあそれでは参りましょう。一人目のレジェンドはサンフレッチェ広島ユースからサンフレッチェ広島とプロ契約、日本代表では背番号3番を背負いました。 FNS 27時間テレビ鬼レンチャン 400m 走サバイバル労働の第3位、お疲れ様でした、駒野雄一。よろしくお願いします。さあ続々と、はいはい、ご紹介していきましょう。続きまして2人目のレジェンドはどんな時でも整理整頓整えマスターでございます。試合中ユニフォームは絶対に出しません。今はスポンサーロゴは見せてください。サンフレッチェ広島 CRM 森崎和幸。カズさん、いじってないですよね、これは。ご紹介よ、ご紹介よ、はい、さあ、そしてラストはこのお方でございます。現役委員会後はサンフレッチェ広島アンバサダーとして数々のメディアで大活躍、選手たちと共に盛り上げてくださっております。お気に入りのお店はフィリピン料理屋のボニータ。店長のボニータさんに必ずカズとどっちが男前と確認します。登場していただきましょう、森崎浩二。ちゃうちゃうってこんなんぶっこまんねえから。よろしくお願いします。やめてくださいよ、本当に状態の仕方が。ちなみにボニータの、ね、働いているママさんはカズ派です。カズさん、どういう話やないから。カズさんが好き男前。やっぱそうなりますよ、ね、やっぱ自分から求めちゃいけないですよね。いやいやいや、ちょっとここはね、リスペクトを込めてご紹介とさせていただきました。はい、それでは改めましてレジェンドお三方に大きな拍手をお送りください。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあね、今日はあのファン感ということでございますけれども、どうでしょうお三方、この現役時代もねファン感たくさんあったと思うんですけど、うん、その時のこう思い出とかって小丸さんあったりしますか。たくさんあります。おお、どんな感じでしょうか。やっぱりサポーターの皆さんと一緒に、触れ合う、うん、サッカーをしたりいろんなことで触れ合うことができるので、それが唯一の楽しみです。おー、コロナ禍があったんでまたこう久しぶりにね、昨年からファンの皆さん、サポーターの皆さんと触れ合う時間が増えましたので、うん、やっぱりこのエネルギー感じますよね。僕ですか、それ。あのちょっと一言言っていいですか。はい、たくさんあるって言ってちょっと内容薄くなかった。あのそれはやめてあげてください。内容なかったですよ。確かに全然ないなとは思いました。たくさんってね、おっしゃってくださったんで。でもこの後まだまだファン感の思い出とか、いや、あのそれを突っ込んでほしいなと思って言ったんですけど逆に、はい、カズが突っ込んでくれました。さすが、ありがとうございます。あのあと3人ともあの他の人が喋ってる時熱そうな顔だけやめてください。あの皆さんに常に見られてる顔でもう全部のカメラに抜かれてると思ってあのスイッチ入れてくださいね。てかあの、はい、駒野くんだけ短パンで出てくるっていうねスタイルが面白くないですか。短パンスタイル、短パンスタイル、これはスクールコーデなんで。これもこだわりスクールコーデで濃いと言われたので。あ、そういう発注があったんですね。そうです、そうです。スクールコーデズボンで一体感がないですよね。違和感しかないですよ。でもお三方はもう昔からの仲ということで、うん、仲は昔から良かったんですか。いや、なんか俺仲いいのか悪いのかよく分かんないですよね。へえ、距離が近いようで遠いみたいな。ほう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 、ね、不思議な関係です。あの近すぎてその時はこう当たり前のような環境だったと思うんですけど、離れてからまたその大事さ、仲の良さっていうのを感じるんですか。そう
ですかね。あ、そうそう言い方が3人ともイエスとは言わないですけど、小西さんいかがですか。いや、仲いいっすよ、やっぱりあの、うん、どっちかというと僕がユースの頃に、うんうん、あのコマと、はい、あのクラスも一緒だったんで、うんうん、まあ、一緒にいるあの時間が多くて、はい、で多分僕が一番、まあ、こういう性格だから、はい、まあ、いじりやすくて、僕が間に入って、でカズとコマが、まあ、なんとなく距離が近いのか遠いのか分かんないけどまあ仲はいいっていう感じだったんで、僕はちょっと間に入って、はい、こう和やかにするっていう、まあ、感じですかね。それこそ駒野さんが広島に戻ってこられてから、なんかみんなでお食事に行ったっていうお話を聞いた。あ、行きました行きました、はいはい、それは誰がこう手を挙げて集めたんですか。いいですか、このエピソード。 お願いします。駒野ね、やっぱりちょっと天然ぶりを皆さんにね披露したいなと思ってるんですよ。駒野さんって天然なんですか。イメージない。いや、もうこの格好で天然じゃないですか格好でもう天然です。いつでも走れるようにっすよ。あ、もう、はい、400m 走トラックサバイバルあるかもしれませんけどね。今日サプライズであるらしいですよ。サプライズ尾端のお兄さんいないですよ。え、はい、今日走るみたいな。レジェンド3人で一周だけ勝負しますあんまりサプライズって発表しないんですけどもしかしたら、駒野さんが走られる姿も見られるかもしれないってことですね。今こそ天然ですよねいや、多分リリースには載ってないから、まあ、今発表しました。いや、これはちょっと楽しみですね、はい、しかも今こう巻き込みというか、カズさんもコウジさんも一緒に走るんじゃないかみたいな話があります。いや、それはないです。え、駒野さん一人だいぶシュールですけど3人で練習してきました400m 400m をやってきましたよ。ちょっといいですか、天然ぶりの聞いてみたいです。せっかくなんで、僕はお二人はじめ、お二人は初めてじゃなくて、よくしていただいてる駒野さんが僕初めましてで、ね、なんでどういうお方なのかをぜひちょっとカズさんからの天然エピソード聞きたいですよね。皆さん、駒野さんのこれはぜひちょっとよろしくお願いします。いや、コマが帰ってきて、まあ、僕ら5月誕生日なんで、うん、初めて誕生日会を開いてくれたんですよ。で3人40超えたおっさん3人で、誕生日会を、はい、で、まあ、店とかそういうのも選んでくれたんですよ。おで、ここ来てみたいな LINE 来てで行ったんですよ。で、普通まあ一応まあコウジとコマは特に表に出るんで個室かなと思ったんですよ。そうですね、やっぱり顔刺されますから、うん、そうそう。そしたらいきなり、まあ、テーブル席で案の定隣の人にバレるっていうマジかと思いながら、はい、まあ、そこは、まあ、まだまだいいんですけど、はい、このお店コマどうやって選んだの、来たことあるのって聞いたんですよ、はい、そしたら来たことないっていう。初めての店、チャレンジャー、行ったことない店、はい、チャレンジャーやなと思って、はい、どうやって調べたんって言ったら、はい、ネットで調べたって高校生みたいなこと言ったんですよ。いや、それはなぜそのお店のチョイスにされたんですか。いや、その前に浩二が魚がいいって言って、あ、お肉より魚の気分、はい、魚がいいって言ったんですけど、探してたらやっぱ月曜日が休みの店が多くてなるほど。で、その日が試合だったので、はい、一番行きやすい場所に、ほうほう、場所で探して、はい、駒野さん、まあ、お魚おいしいお店いっぱいあると思いますけど、こう個室のお店とかもあるじゃないですか。はいはいはい、そこの別に関係ないです。気にしないです、気にしない個室って、はい、気にしない、気にしなかったということですね、はい、でも、ね、その方がね、こう親近感がサポーターの皆さんも湧きますし、ただ2人は個室が良かったっていう。でもなんだかんだもうお酒いっぱい飲んでましたよ人の目をもう気にすることなく、はい、いや楽しかったですよ、楽しかったですし、はい、美味しかったんですけど、うん、でその後に、まあ、食事した後になんと、まあ、プレゼントもくれて。おお、優しいですね、はい、いや、この優しいなと思ったら、はい、さらにプレゼントがあって、うん、ホールの誕生日ケーキが出てきたんですよ。誕生日ケーキまで準備されたんですか。ホールで、はい、ホールで、でろうそく立てて、はい、でなんでかわかんないですけど、3人でハッピーバースデーだって3人で皆さん想像してください、おじさん42歳から3人でハッピーバースデー歌うっていう。しかも他のお客さんもいるんですよね。 いました、いました。どんな雰囲気でした、その時。周りのこうお店の雰囲気っていうのは。いや、見て見ぬふりですよ一緒に盛り上げてくれるんじゃなくて、いやじゃなくて、もうお店の人がね、歌ってくれました。あー、なるほど。
で、なんとなくお姉さんというか他のお客さんは、はい、あのグループは関わっちゃダメなんだろうなっていう、そうそう、雰囲気がこいつら痛いなっていう3人で、いやいや、駒野さん的にはもうこのお誕生日会プレゼンツは大成功ですか？大成功ですはい、もう満足です。いや、でもわざわざこうやって集めて、しかもプレゼントまでっていう、そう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 、この気配りであったり行動力っていうのは本当に素晴らしいと思います。これあのコマがサンフレにいるときは3人でとかなかったです、はい、全くなかったですよ、で、やっぱりだいぶ時間が経ってね、まあ、あのコマがやっぱり移籍して離れ離れになって、うん、でまた戻ってきてくれたからこそ、はい、今となってこういう機会ができたっていうのはめちゃくちゃ嬉しいですよ。だからやっぱり飲むんですよ、お酒を。嬉しくて、そうですよね、もう、ね、そうですよね、もう引退もされてますし、お酒のこう、ね、はい、量もある程度飲むようになったと思いますから。そうなんです、まあ、でも今月、はい、誕生日なんですよ。25日が誕生日です。 お、おめでとうございます。ありがとうございます。これは、まあ、サプライズかもしれないですね。あれ、あれですか、ケーキ。あ、ある、あります、もちろんありますよね。ね、2人からの準備 あるんですか。サプライズバースデー。俺らはないよ。ないのか。あの、たまたまサプライズあるよって方はいらっしゃいませんか。この中に。なんか皆さん持ってないですか。何かあげていいよっていう。何あげても喜ぶと思うんだけど。生卵とか欲しいですね。生卵。生卵をこう、はい、あのブラジル流でちょっと。あのお祝いの仕方。お祝いの仕方で。はい、ちなみに。今年のこう抱負というかありますか。抱負ですか。はい、せっかくこうお誕生日一つこう年を重ねるということで、はい、そうですね、やっぱスクールコーチやってるので、うん、やっぱ一人でも成長した子供を育てることを目標にやってます。しっかりされてる。いや、素晴らしいコメントでした。いやいや、もう天然とは思えないですよ、今のしっかりとしたコメントを聞くと。いやいや、あの普段はこんな感じですけど、あ、普段はっていうか、こういうところではそういう真面目なフリーするんですよ、はい、普段は天然ですよフリーになるんですね3人だからね、多分こう3人ともがこういう笑顔になるんだろうなっていうのをこうやってなんかで、ね、端っこから見させていただいて思います。なんかもうこの3人の関係性が ねまたこれからどんどんこう、あのいろいろなチームを通して見られるのは嬉しいですよね、我々も ね。ちなみに一番お酒飲むのって誰なんですか、この3人の中で。コーチ。あ、コーチさん。ですかね。まあそうか。あ、まあ、なんとなく、あ、いやでもなんかコマはそんな飲まないけど、はい、なんか酔ったことないぐらい強いみたい。酔ったことないんですか。そう、まあ、はい、そこまで、あの飲んでないのかもしれないですけど。へえ、はい。セーブしてるかもしれないですね。してないですよ。あ、はい、しないけど酔わない。はい、酔わない。なるほど。だから。あの今度酔わせますそういう会があった。もしかしたらね、小村さん誕生日のね、あのまた誕生日が近いとかあるので何かあるかもしれませんもんね、はいはい、もうすぐしますそれ、はい、でもカズさんとコウジさんもお酒めっちゃ強くて、あの何度もね連れてっていただいてますけど、2人もあんまり酔ったところ見なくて、なんとなく酔うとすごく2人がもっともっと似てくるんですよね、言動とか行動がやっぱ双子なんだなって。言動とかもそうやし、あのめちゃくちゃいじるでしょ、数がめちゃくちゃいじるでしょ、周りを。さんもコウジさんもめっちゃありがたいことにいじってくださるんで、酔うとまたそのいじりが鋭利的になってくって感じです。どんどんいじりが鋭くなってって、まあ、ちょっとドエスぶりが出てくると思います。あ、なるほど、ね、で、結構最高潮、もうお酒楽しく飲んだぐらいのところでカズさんは必ず最近いつコウジと会ったっていう確認してきます。なんで気になるとこなんですかね。いや全然会ってないですよって言ったら、分からないんですけどちょっと安心した顔するんですよそれおかしいよ危ないね、ちょっと向かいから危ないね。いやいや、この男はね本当危ないんですよ一番危険な男ですから、はい、ぜひ今後ともお酒のお付き合いください。いいですね、お誘い楽しみにしております、はい、めちゃくちゃこうね、なんか向井さんもなんかいいですね、距離感がいいですね。もう本当に大変お世話になっておりまして、またお酒のお誘いよろしくお願いします。公開でいうことじゃないんですよそれ。駒野さんもぜひ今後ともよろしくお願いしますお願いします。ぜひお付き合いいただけたらなと。じゃあこちらのステージも進めていきましょうよ、はい、さあ皆さん。